王神々の王の前に立つか。ならば相手をしてやろう。光栄に思うがよい。神々の王を相手にやるではないか。この勝負お前に預けておいてやろう。参りましょう。これに打たれることを光栄に思え。でも俺に勝ったことを誇るのよ。ただこのままでは終わらん。正々堂々勝負です。あなたとは味方として会いたかった。私に挑むとは愚かだ。力技に絶望するがいい。魔道具が良いわ。ひとときの座標じゃ。そうじゃ。今はここまで。またまみえた時にはお前を滅ぼそう。うろたえもの。極上の混沌を味わわせてやろう。楽には行かせぬ。思い知れ。またお前と戦える時が楽しみだ。メッセ、神は死ぬぞ。Ha!
死ぬぞ。ひとたび戦場でまみえれば、すなわち戦うのみ。では及ばなかったか。じゃあいずれは貴様を超えてみせよう。君、僕と戦うつもりなの？自信がないならやめた方がいいと思うよ。蹴るなんて、もっと強くなって、次こそ君に勝たなきゃ。参りましょう。大地を生みし女神の底力、見せてあげるわ。あなたが我が術の大将か。容赦はいらないや。術に打ち勝つとは意外だった。次はもう一段階、術を強化してみようか。我が名は愚か強者よ、我を砕いてみせる。薫陶ですよ。そうだよ、楽には行かせん。恐れを知らぬなら挑むがよい。この妖精に挑むか。それもいいだろう。共感共感どうじゃ。私としたことが己を過信していたようだ。
来いよ。冥府の王があんたの魂をもてあそんでやる。なかなか楽しかったぜ。次に会った時もまた遊んでやるよ。がいかほどか示してみよう。存分に暴れるがよい。私も手伝うんで。楽には行かせぬ。ですよ。ソーレンには行かせない。